どんどんおはようございます、りょうこです。さあ、波物語、今回もゆるくやっていこうと思うんですが、今日もフェイス瑞穂1100こちらのお店でやっていこうと思うんですが、前回と同じ台をまず取りました。昨日は盲導犬を見てぶつかってません。今日は体は元気なんで、前回以上の出玉出していきたいと思いますので、どうぞ最後までご視聴お願いします。それでは実践いってきます。はい、ドロンドロン、前回と同じ台座ってるよ。おはよう。みやこチャンネル初めての告知なし。すごいですね。なんか真っ白になってる。リーチ外れた後みたいな、暗くなってる。で、予告頻度多めにします。そうだ、多めなんですよ。これやっぱり多め。じゃあビッグプレミアムは普通にしとくわ、やっぱり。はい、で告知なし だけでやってみようと思います。スタートお願いします。はい、本日初のリーチは7のシングル普通の泡でした。あ、同時停止。はい、惜しい。勝ちましたね今日これ。うそ、まだ分かんない、まだ早い。なんかね、今スーパーリッジ、あ、キラキラスーパーリッジ、3回ほど出て、なんか波がいいのかなって気はしてるんですけど、個人的にあのね、リーチ中のチャンスアップが出やすい台の方が出るんじゃないか説を最近思っております。例えば、ニモはまあ最上級としても、サンゴの、黄色い魚、あっ、戻れバカ、黄色い魚とか、スーパーであっても、やっぱオープン先生、この辺が出る方が終日いい波を描くんじゃないかなっていう気は最近すごいしてて、だから海打ちの方はそこにも注目して打っていただけたらなっていうふうに、最近5を打つ方にはちょっとお伝えしたかった出来事でした。ちょっと2回目なんですけど、最近ね、思うんですけど、海の島行ってたら年配の方のが多いイメージはあるんですけど、天杯さん毎回カーってやってるのはね、あれはね、さっき言ったけど良くないです。ここぞという時のパワーです。狼少年という話は皆さんご存知ですか。で、本当に狼が来た時に村人が、あ、またあいつ狼来るぞって言ってるわっつって、みんな助けてくれないわけですよ。だからこれも毎回魚群来い来いってしてたら、やっぱね、中の魚群も嫌になるんですよ。なんやねんって言って。だからここぞ、まあ言うなれば、そうね、19ダブル、あ、そうか、4からもダブル、あとはチャンス目の後ですよね。そしたら台も、まあな分かる気持ちみたいな。7シングル、奇数シングルでわーって言ってもめった出ないんですから、そもそもが違うんですよね。向こうさんももう無理、何が出てくる、その図柄のあれだけをこう見てましょうっていうね。ちょっと厳しそうやな今日、なんとなく。スタートダッシュ悪いな。そうなんだよ。とか言ってたら来たよね。ここはもう一回かわしで、
あの背景ないからかわしかも。そうね、これか。4号がいいな。4号が5のシングルはダメ。あ、そうね、4号やね。はい、あ裏か。いやー、これナイキしてきた。アディダスじゃないか。迷いが出てる分なのかな。迷いまいまいじゃないか。迷いまいまい、マキコさん。迷いまいまい、マキコさん。なんか違う気すんだよ今日ここの台。1000円今のところ22スタート、いいでしょう。まあこのままキープはできないと思いますが、ほい来た、ほい来た。1回目入りました。1球でいいかな。はい、着きます。おお、来ない。探そう、淡いし。こっち、いいでしょう。あれで決まってたらかっこよかったね。エスプレッソいただきました。曲いただきませんでした。はい、毎度八百屋さんごっこ。うちの近所の八百屋さんがこんな感じやね。野菜は私ね、意外なんですけど、野菜は八百屋さんでしか買わない。あ、でも意外とお魚もお魚屋さんで買うし。あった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 。ほら見て、こんだこっち移動し、大成功。移動して2000円。7のノーマル入りました。はい、毎度。格へ入ります。はい、あー、おっと大変。大変、これは大変。悲しい。これ大事よ。時短大事よ。はい、1回目いらっしゃい。いいでしょう。悪くはなかったんで、いいでしょう。泳ぎ出そうな顔してます。まあ多分これ言ったと思うんですけど、まあ、自分の人生というかね、そう、これね、人生はね、神様がね、管理してるんですよ。上でね、人生ゲームやってるんだと思うんだ。だから、今日私のターンの神様が、こう、サイコロ振って大移動って多分出したいと思う。だから、私の脳が大移動したいっていうのを、なんか、なったんだと思います。で、私のサイコロはね、多分その大移動の目が多分少ないと思うんですよ。あんま大移動しないじゃない。たまたまその私の担当の神様が掲げて、ここ、うわ珍しい大移動出たねみたいな、
琵琶湖なのにみたいな、10分の1しかないよねみたいな、こんな妄想する48歳にどう思います？痛いよね。あたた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 、あらー、ワリンちゃん大きな泡はなかったけど、ノーマル今これノーマル来ちゃったよね。乗った、そうワリンちゃんだったのに。でも最初の7のノーマルビタ当たりにしても、もし告知入れてたら光ってたんでしょうね。ノーマル率って光、ノーマル率ビタ当たりって光りやすいじゃないですか。そう思うとやっぱり決してでもノーマルリーチが厚く感じられる気はしてます。今のところパールフラッシュならずにノーマルリーチってあんまりないイメージがあるんで、この5に関して。まあ他の機種と違ってね、海ってノーマルリーチで当たる、まあ占有率、まあそこそこあるじゃないですか。だからまあパールフラッシュ消してでも悪くないのかなっていう。ふん、まあ今自分が懸念しているのが、まあ2連で終わったことと、あとまあ時短終了後のチャンス目のワリンでアワーで天前で外れたって、あれがねちょっとね、ワリンでアワーで天前外れなのみたいな、あれがちょっと引っかかってはいますけども、でんなワイの魚群が 50% なんですけどね。いや戻ることはないんだよ、戻るはないんだよ、戻るはない、いや戻るはない。違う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 、あ、裏やった、裏やったら、戻るはないもん、戻るはなかった。戻るはなかった、総投資24,000円、助かった、戻るはない、自分の人生に戻るはないもん、前に進むだけ。戦った、いいでしょう、いいよ。早い早いですよ、早い早い早い、先生たち早い早い早い、先生早い早い、違う、そこはあぶねえ、結構です。あっ感じするわ、やっぱり5の確変ってたぎるたぎるたぎるよね、たぎる、たーたーけけと、はい、どこ行ってん魚群、ゴールインありがとう、ゴールインの子、あーうそらそう、そらスーパーラッキー以外何がある、何ラッキーや、あー助かった、あー嬉しい、
頼むよ頼むよ。早い先生、先生早い先生早い早い。そう言いかけたんですけどね。場内地球はあーたたたたたたた何にもない。たた危ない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 よこれは。見ません。ほぼ覚えてしまったので、もう一回もう一回ルルルルルルルなかった。潜伏できたい。まあ悪くはなかったと思うんですけどね。乗られましたね。あーダメだ1。あーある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 おっしゃい。いやーいい当たり。これワンセットかめっちゃ伸びるかの2択やと思います。3連4連はないと思う。逆に1セットか5連以上予想。ここで金が出ればちょんちょんちょんと思ったね。ちっちゃい小さいけどこれは当たってる気する。早い。ギリギリやったな。おめでとうビアクさん5連勝です。これほんまやったら怖ない。いや、大丈夫です。これ2が当たっても昇格しますから、ラウンド中昇格は大丈夫です。マリチ喜んでるでしょ。ラウンド中昇格しますからまあ見ててください。引き戻すやつね、うん、引き戻すやつね、うん、そうね。なるほど、そういう手できたか、うん、惜しい。今タッチチャンスかなと思ってんけどな、頭50、リーチすらかからずめちゃくちゃ悪い時短に見せかけてなんですよこれ。長いよ、すげえ長いよ、めっちゃロングよこれ。魚群遅れた。
な、これで5連以上でしょ。でもやっぱね、あの別にこれたまたまですよ、めっちゃたまたまなんですけど、なんかね、やっぱり、ね、海打ってたらね、なんか分かってくるんですよ。だから今もし20歳ぐらいの子がいたら、もう毎日海打ってくるから本当にね、40になったら、あ、こういうことかって。ただここでまあ5連目確定しましたけど、ここで単発引いてるようじゃ、もうこの台の大爆発はないかなとは思いますね。ここで次も確率変動引けるような台であれば、あー早いな、うん、あ多分これ8回転手前と思うんだよ。だね。今持ち玉1万発か。いやー移動しよかったなマジで。でまあ間もなく 5SP かな、海 5 の SP が導入されるんですけども、まあ現状 P 機の方が売れているみたいで、ただねやっぱね辛いと思うんだよね。あの今知ってる情報だけで喋ってるんで、打ってないか分かんないんですけど、で5スペシャルでこう頑張っていこうっていうホールさんはある程度の、多分4スペシャルが長生きしたのはすごいコンディションを良くしてもそんなに、ホールが赤字にならなかったからだと思うんですよね。まあ、U タイム狙いのプロも結構いらっしゃいましたけど、まあ、言うてね、時間短縮350、なるべく優しく使ってあげてほしいのと、まあ、あと演出がですね、まだ私見てないので見てないんであれですけど、バレがみんなどうなのみたいな話をすごい、いやでもまあカスタマイズだから嫌やったら製品買ったらいいし、そのバレがどういう役割を持つとかわかんないですけど、まあ、スペシャルって結構遊んでいい機種だと思うんですよ。だから私はその先バレに関しては、まあ社内でいろいろ会議をされたと思うんですけど、まあええんちゃうと今は思ってますね。まあ、結局5よね、これよね、これのその悪いところがやっぱりないじゃない、嫌なところがないの。スペックよし、液晶よし、ゲージよし、こういう男性に会いたいよね。何が罠があるんだろう。別に新しい海にその旅に出るときとかは別に他の寝台と一緒よ。出るからって言って別に私ほらメーカーの PV とか見てないでしょ。今出てるけどあえて見てないとか、自分の目で見ないとねみたいな。ただね、サクラマックスが出た時、出る前にあの時はうわって初めての海の ST だったんですよ、サクラマックスが。だよね、そう多分そう、そんなあるって、そんなできるみたいな、海やんみたいな。あの時はどうなんやろう海の島がっていうふうには思ってました。サクラマックスぐらい大丈夫ってことかな。ただまだ価値格ではないんだよな。まあ2台合わせてですけど、もう一発確率変動引ければな。ここだ、惜しい、来た来た来た、あー惜しい。
まる嫌やな。当たる気ないですね。お、すごい3が並んだ。てかね、でもマジで死んだ要因が分かんないんですよね。まあ時短もそんなに悪くはなかったし、間に合いました。でこれで引き戻さへんかったら終わりです。1番2番4番5番1、2、4、5。あ昇格しました。これはまだあると思う。3連はします。ありがとう。あ、タッチチャンス。ピクプレミアムは普通です。チョキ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 来い。よし、 OK ね、3連はすぐって言ったよね。ありがとう。なんかシングルでマリンちゃんが後ろにいるのすごい違和感ありますね。まくったかも。早い、神様、早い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 よ。早い、止まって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 、ここ、あかん。あ、神様ごめん。ただね、保留連だからあるよ。神様やりました。神様、 何を出したらいいですか。アイコ見てみたいな。もったいないね。メンハートない。もったいな。今の19外れでもう、こう、もうここまでの気はします。ですよね。分かってた。行くときは多分あの地球じゃなんか当たってますって。ありがとう。この時短中もしチャンス目が来るようであれば単発以上あるような気はします。あ、でもなんて単発やろな。言ってたら、あー、これは、え、やったん。
言ったでしょ。本発じゃなかったけど、自分の海の才能がちょっと恐ろしくなってきました。これ次も確認やった場合ちょっと伸びる気はしますけどね。そりゃそう伸びるわ。これだったら2桁あると思う。外れると思ってんけどな。これ E に脂肪7ってあんまり知らないだよね。だよね。ね、私なんて言いました、さっき。これ次も確変やった場合ちょっと伸びる気はしますけどね。2桁あるよって言いましたね。かけてありましたね、やっぱり。久しぶりの太いレンチャンですね。もう死んだと思ってたんですけどね、あの8のノーマル再始動からこんなことになると思わなかったな。もう一発あるよ。そろそろ大泡の電話やと思うんやけどな。手前で止まってるからもうないかな。いやこれは外れてると思う、さすがに。うん、これは外れてます。当たんのかい。いやー終わんないこれ。単発があると思ってると確変が、あ、かにってる。ついてたね。あそこ乗れるんじゃない？ここ乗れないね。これは映えるぞ。いやあの3の魚群なんか当たらんで、普通アマですら当たらんと思う。しかも29でしょ。モリュレンか。あの子残ってるから保留レンでしたね。いやマジで移動してよかった。あはははは。よいしょ。
すごいニコニコニコにニコニコで帰るってことやな。そりゃそうやな。あ、おおお、いいですよ、いいですよ、全然許します。びっくりしたな、あれ当たりそうやったよ。しかもドロンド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 ンやりました、琵琶湖です。いや、大移動大成功でしたね。ちょっと迷ったのが良かったですよね。多分神様が行けって言って行きましょう。あ、まあ、その私の後で取られた方すごい申し訳なかったんですけど、琵琶湖担当の神様おめでとうございます。さあ、そんなわけで、投資が2万6000円で戻りが2万5000発、まあ、たまにはご褒美ということで。さあ、そんなわけで、波ごたり久しぶりに綺麗にカットしていただいたので気持ちよく帰ろうと思っております。ここやらないぞ。はい、釣れる。あー、釣れないね。ここは出るとこやろ。担当の神様がいるって信じてくれる人は、よろしかったらチャンネル登録、チャンネル高評価、いいね通知お願いします。そうするとね、迷いが出た時に移動した方がいいです。いや、わかんない、それはわかんない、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 聞いてもらえれば嬉しいです。じゃあ、また次回お会いいたしましょう。さよなら。